から怒涛のバスラッシュになるんじゃないですかね。と思ったら4台だけでしたね。もうちょっと多い日は多いですね。こちら広電本社前から西広島行きになって車庫に入りますね。最近ここの路線多いんですよね。車多いんですよ。そろそろ出社の時間なので、この信号終わったら、終わりたいと思います。もうちょっと路線バス来るかと思ったんですけどね、もうちょっと早かったらよかったんですが。